ら選び取った幸せさえあなたは否定するというの。この世界でのあなたも確かに幸せだったはずなのに、どうして幸せでいられる？それではいけないの。やっぱりか。来ちゃったんだね、シド。気づいてたんだね。全部シドウの考えている通りだよ。ルーラーは私。どうしてもこうしてもきっとない。すべては私が生まれた瞬間から決まっていたの。私はエデンの支配者、そしていつかシド、あなたをこの世界に閉じ込めたのは私。私は最初から幼馴染なんかじゃなかった。すべては偽り。私は自分の存在をみんなの意識に割り込ませていた。どうして気づいてしまったの？ずっと気づかなければよかった。そうすれば永遠に楽園の中にいられたのに。幸せで優しい世界。ねえシド、あなたもそんな世界を求めていたんでしょ？その答えはあなたには必要ない。理解してはくれない。
すぐだね。指導の言葉を聞いてるとだんだんその方がいいかもって思っちゃう。でもごめんね指導、あなたの望む未来は存在しえないの。そんな風に言ってくれて嬉しかった。一緒にいたいって言ってくれて幸せだなって思った。それでも私はエデンを、この楽園をこのまま終わらせるわけにはいかない。もう戻れないってとっくに気づいてた。いつかこうなってしまうことも分かってたと思う。だからもういいの。さよなら、シド。エデン、パラダイスロスト。ほんと学習能力がないわね。あれだけ無茶はダメって言ったでしょ。シド、遅くなった。ごめん。おしゃべりに夢中になりすぎてよそ見ばかりしていては。いえいえ、私は当然のことをしたまでですわ。それに今回はそういう約束でしたよ。馬鹿正直すぎますわ。次が来るわよ、くるみ。油断しないで。あらあら、私と指導さんのお話を邪魔するなんて相変わらず無粋な方ですわね。
うるさい。そんなことより、あなたは自分の仕事をちゃんとしなさいよ。そういう約束なんでしょ。まったく、頭のいい子は嫌いですわ。正直、もう私たちでもどこまで持つかはわからないわ。シド、あなたしかいないのよ。この状況をなんとかできるの。私たちの意識を刈り取るようですわ。シドウさん、これはまずい状況ですわよ。私たちから離れないでくださいまし。吉野も小鳥も大丈夫だ。だからシドウは私たちを信じて先へ行け。シドウ、私がサポートする。安心してほしい。まったく困ったお方ですわね。私が最後まで援護するぞ。危ないしろ。
私なら大丈夫だ、シド。だから、テムラに、会いに。やっと起きた。おはよう。大丈夫なの、シド。なんだかひどい顔してるように見えるけど。それならよかった。せっかくのお休みなんだし、体調が悪かったりしたらもったいないもんね。何言ってるの？今日の約束、忘れてないよね？約束、すっごく大事な。もちろん決まってるじゃない。あれ食べない？シド、次どこ行こうか。デートだって言ったでしょ。まだまだ本番はこれからだよ。いいからいいから。シドと二人で外食って初めてじゃない？うん、惜しかったな。
うしたのシド、なんか嬉しいことでもあった？そっか、私もすごく楽しいよ。くれちゃいそうだけど、一つだけ行きたいところがあるんだ。いい？うん、そうだね。それには間に合うと思うから大丈夫。風が気持ちいいね。今日のデート、すっごく楽しかった。シドは？もしかしてはしゃぎすぎちゃった？ありがとうシド。でも思っちゃう、明日も明後日も来週も来月もずっとこうしていられたらいいのにな。じゃあシド、指切りしようか。指切り玄満、嘘ついたら針千本伸ばす。指切った。でもシド、約束絶対破ったらダメだよ。うん、ずっとずっと一緒だからね。